住んでるからわかる、ここバンコクに長く住んでるからわかるお得な情報7つ、いきましょう。1つ目、ワープ移動、バンコクのドンムアン空港からの移動はまあ楽なんです、いろいろあってね。で、スワナプムエアポート、まあ、ここが一番大きな空港なんですが、ここからホテルに移動、まあ、エアポートリンクという、まあ、電車に乗って、いらりいらり、まあ、30分ぐらいですけどね。で、そこから、終点から乗り換えて、BTS という電車に乗り換えて、最寄りの駅、ホテルの最寄りの駅に行って、駅からテクテク歩いて、汗だくでホテルチェックイン、なんていうね。これね、やめましょう。空港からですね、スワナプムエアポートから1234、4つ目の駅、ラムカムヘン、カタカナだとね、タイ語だとラムカムヘンなのかな、こっちは私とは発音得意じゃないですよね。この4つ目のラムカムヘンで降りちゃってください。降りてどうするの。そこからタクシー拾ってくださいとね、中心地、例えばアソークとかプロンポンとか、それからトンローとか、私が住んでるエカマエ、あるいは、オンヌットエリアですね、そこまでね、まあ、タクシーでざっくり100バーツ、400円ぐらいですよ。まあまあ夕方のね、渋滞時はもちろん時間かかりますが、こんな感じで移動すると時短です。あの、東京にお住まいの方よくあると思うんですが、舌が今もつれたな。あの、東京駅から品川どうやって行きます？ドンと南に行きますよね。わざわざ東京駅から新宿駅に行って、新宿から品川なんて、あの、行けますけどね、こうぐるっと無駄じゃないですか。西に行ってまた東に戻る、そんな感じになっちゃうんですね、バンコクの鉄道を乗り換えると。なので4つ目、はい、ラムカムヘン、空港から4つ目ですよ、エアポートリンクのね、まあ10分ちょっとですね。で、そこで降りてタクシー移動、これがワープ移動、お金も節約になります。2つ目、アボガドなんだこれってね、あの、熱中症ですね、まあ、日本の、まあ、梅雨も夏も暑いですけど、まあ、タイは年中、まあ、常夏と。で、まあ、タイ人でね、熱中症で困ってるんだよとか、入院したんだよって話あんまり聞かないですね、まあ、あるとは思うんですが、これはね、まあ、食生活が違うんでしょう、おそらくね。よく、ほら水分補給って当たり前じゃないですか。なってからじゃ遅いんですね、熱中症。結構きついですよ、熱出るし、なんか風邪のような表情になります。旅行なんかしてらんないですよね。で、カリウム、カリウムをたくさん含んでいる食べ物、これが熱中症予防にはもう効果的らしいというね、私医者じゃないので。で、カリウム多いのはアボガド、ドリアン、梅、まあ、ですから朝食会場でね、梅干しがあればいいんですが、まあ、スーパーでも、あの、タイのバンコクのスーパー梅干し売ってますので、もし梅が嫌いでなければね、梅干しで、アボガド、ドリアンでも OK、まあ、それをね、旅行中にできるだけ朝食べるようにしていくと、熱中症のリスクが下がるはずです。3つ目、銀行口座、これも最近ね、よく問い合わせいただくんですよね。あの、まあ、ビザですね、あの、太陽国のビザがないと、銀行口座は作れない、当然ですよね、どの国でもね。ただ今ね、ちょっと状況変わってまして、旅行者だから、まあ、日本からタイに、まあ、バンコクに、あるいは、まあ、チェンマイでも、ね、いいんですけれども、旅行に来る場合、まあ、30日間のスタンプをしてもらうじゃないですか。ノービザで30日は滞在できると、まあ、延長もできますけどね。で、そういういわゆる、あの、ビザがない場合でも、そういう旅行者でも銀行口座ができるチャンス今なんですよ。あの、パスポート以外のものもね、もう一点必要になるので、あの、概要欄にね、ちょっと書いておきますね。あの、タタタタ銀行です。他の銀行はちょっと難しいんです、今ね、ノビザの場合には。で、ぜひね、旅行の際に、まあ、今円安で、まあ、1バーツ4円なんて言われたら、今 4.2 円ぐらいですよね。ですから、まあ、日本円がもう信じられない時代になるのかな、やだね。タイの銀行口座をね、持っていて損はないじゃないですか、ね。旅行の、まあ、ついでにね、ぜひ、取得をしてみてください。そんなもう何時間もかかるものではないですよ。サクッといければ、もう本当ほんの30分1時間で口座は開けると思います。
4つ目、お薬。まあお腹を壊すとかね、頭がいろいろありますよね。で、日本から私もそうですよ、旅行の時にもういろんな薬を買い込んでスーツケース入れてね、もうチェックリスト作って ねさあこれで大丈夫、あ、コンタクトレンズも人数分だなんて思って買ってましたけども、まあ街中にバンコクであれば薬局屋さんいっぱいあります。日本語が通じる薬局もありますが、問題は夜中ですよね。やっぱりお酒飲んでご飯食べて、あ、夜中の1時2時、急にお腹がとか急に頭が腰がなんていう時に、セブンイレブン、もうあちこちセブンありますね、24時間営業ですよ。セブンの中に、まああんまり小さなセブンの場合ダメですけど、お薬ね、大体置いてあります。あの普段、まあ、10秒になった場合別ですけどね、軽い頭が痛いとかお腹ダイアリア下痢とかね、あのそんな薬はね安いですね。もう頭痛薬なんて100円もしないですから。あのセブンの店員さんはその薬の内容わからないことが多いので、ぜひね、あのホテルのレセプションで、あの聞いてみるといいと思いますね。あの症状ね、どこが痛いのかとかね。で、あの、まあ、薬の銘柄を教えてもらってメモ書きしてくれますよ。まあ、タイのね、ホテル、まあ、あの高級ホテルでも、まあ、リーズナブルホテルでもみんなこう親切ですからね。どうしたの、大丈夫ってね。ホテルにね薬が置いてある、あの無料のねケースもあるかもしれません。でセブンイレブンに行けば大体薬は揃いますよと。で、重かったら次の日ね薬局に行けばいいと思います。ぜひねセブンで薬を調達してみてください。5つ目、両替です。まあね、タイに旅行に来るということであれば、例えばあのナナーとかアンヌット、あるいはタニアの酒屋さんで両替レートいいよとこうね情報、あのいくらでも出てます。で、それはそれとして、裏技は午前中、できれば、午前11時前に両替をしてください。これね、あのだんだんレートがね悪くなるんですね、円からバーツに変える場合。まあ、朝スマホで調べて、お、2410バーツだなと思ってね、で両替所に行ってみると、あれ2399バーツ、あれ11バーツ下がってんのか、まあいっかなって両替するじゃないですか。11バーツぐらいだったらね、40円50円。で夕方になるとさらに2360バーツとか、これ50バーツ差が出てくるんですよね。で朝一でこういろんな両替所競争するわけですよ。うちが一番だよとお客さん呼んで、お客さん来た頃にはちょっとレートを下げておくって、これはビジネスだよね。なのでできるだけ朝早く、まあ、11時前に行って両替をすることがあのベターだと思います。私もね、あのそんな今はね10万20万と両替しないですよ。1万2万3万ぐらいですよね。お金ないんでね。で、まあ、あの早起きしてというか夜型で朝型まで起きてるんで、ちょっと我慢してね、朝一で両替することが多いというか、ほとんどそういうパターンにしてます。はい、6つ目、スカイバー。日本はね地震国なので、あの高層ビルの屋上がバーだとか、あるいは、ね、屋外のその屋上のレストランっていうのはないですよね。あるのかな1軒ぐらいは。でタイはこれね観光のメッカですね、20軒ぐらいあるんじゃないですかね、高層ビル、まあ、高層ホテル、まあ、ビルもありますけどね、スカイバーぜひ行ってみてください。まあ、高いところ、リーズナブルいろいろありますがね、私小路さんが皆さんにぜひおすすめしたいのはオクターブというスカイバーですね。トンロ、これは中心地ですよ。トンロのマリオットホテルの、まあ、最上階とその次の階かな。価格もですね、まあ、あの本当は日本 のデニーズとかファミレスあるでしょ、そのぐらいの感覚です。まあ、ここでねがっつり食べる必要はないんで、まあ、早めの時間に行って get one、 buy one get one free ですね、一杯頼むともう一杯無料、まあまあ 50% 引きというそういう時間帯がだいたい19時ぐらいまであること多くて、確認をしてみてください。オクターブ、トンドのマリオット、私もよく行きますここね。はい、7つ目、最後、スワナプムエアポートに戻ります。あ、バンコク旅行早かったな、3日経つの早いな、1週間もう過ぎちゃったって言ってね、で空港のマックドナルドとか、あの大料理屋さんとか、ケンタッキーとか高いんだよね。もうすぐ3000円4000円5000円いっちゃうんですよ、あれこれ頼んでると。
まあね、アメリカも日本もまあ空港でご飯食べる高いんですよ。で、皆さんに紹介したいのがマジックフードコート、マジックフードコートですね。あのタクシー乗り場一番下の階の進行方向先の方にちょっと歩きます、数百メートルね。で、その突き当たりあたりいいね、合ってるねマジックという社員食堂があります。まあ、空港職員のために作られた、まあ、食堂だと思うんですがね、ここ24時間やっていて安いんですよ。大体100バーツ以内で、タイ人が日頃食べてるようなタイ料理だね。だ、観光客向けにこう味を薄くしたりとかパクチー使わないとか、そういうんじゃないですよ。もうドンピシャタイ人が食べてる、それを安くいただけるというね、マジックフードコート、ぜひ寄ってみてください。あのタイに何度も来てる方でね、スワナプームに到着したらすぐこのマジックでご飯食べるっていう人もいるぐらいですよ。はい、以上7つ確認。空港から4つ目、はい、駅名はラムカム編で降りてタクシーゲット。ここローカルなんで、あのぼったくりとかもそんなないですよ、まずない。で、熱中症はアボガドドリアン梅。はい、銀行口座ダダダダ銀行で口座開設。到達両替は午前11時までに済ます。スカイバーオクターブトンドマリオット、そしてマジックフードコート、サナプメアポートね。はい、私もというか、まあ、今年でタイ13年目、バンコク13年目ですけどね、いきなり住み始めたわけではなくて、まあ、だから15年前だね、家族旅行でバンコクに来て、で、まあ、最初2週間家族反対しましたよね。長いよって、ね、アメリカならいいけどタイに2週間なんてってブーブー言ってましたけども、帰る前日にね、もうちょっと伸ばそうかって言ったら、本当とかって、もう1週間伸ばして3週間いたんですね、暇だねでそれから2回目の旅行、そして3回目の旅行は今半年ぐらいまで来たんですが、確認のための3回目のタイ旅行。確認っていうのはなんかもう住めるなと思ってね、本当住んだらどうなるかなっていう確認の旅行で、その3回旅行を来てから住むようになったということですね。ですから皆さん、タイが初めてとか、あるいはまだ慣れてないっていう方のね、気持ち分かります。円安もうひどいね、1バーツ4円 4.2 円とかって、もう本当ね、なんかもうタイ旅行楽しくないじゃないですか。お金をセーブって、もちろん節約大事なんで、今回の1から7までの、まあ、住んでる私から見て、あ、これ観光客の方は知っておくと便利だよな、あるいは情報をね、こう差し上げる教える、なんかいい言葉浮かばないんだけど、あ、そうだったんですかとかね、いうケースが多いので、厳選して7つまとめてみました。ぜひね、皆様のこの超円安の節約旅行で、活用していただければと思います。はい、番外編、ご飯屋さんもね、たくさん紹介したいんですよ。フレンチも中華もイタリアンも、そして日本料理もタイ料理も、で、まあ、いろいろあります。コメント欄でね、聞いていただければね、レスポンスしますので。で、一つ厳選しましてね、カフェです。カフェってね、ペニシュラホテルのカフェ、リバーサイドを独り占め、なんかこう宣伝みたいだけどね、でペニシュラホテルの中にあるカフェですよ。これはね、雰囲気がいいんですね。接客も食器もテーブルも、あ、やっぱりこう外国に来たな、なんかね、東南アジアなんだけどヨーロッパっぽい感じもね、感じもあるんですよね。まあ、まあ、激安ではないですけどね、ペニシュラのカフェなんて、ただ、まあ、数千円で、まあ、日本のホテルなんか使うよりもよっぽどリーズナブルだと思います、ね、ぜひショート動画も概要欄に載せておきますので、ペニシュラのカフェ、ぜひね、旅行のお供に、デートに活用していただければいいかな。男を5、6人で行くのはちょっと違うかなという感じはしますがね、ぜひ行ってみてください。バイバイ。